こんにちは。今日の講義は書籍、漫画で優しくわかるアドラー心理学です。この書籍は自己啓発の祖アルフレッド・アドラーの心理学をわかりやすく解説した漫画です。7つの習慣のコビー、人を動かすのカーネギーにも影響を与えたと言われるこの学問の基本が一気に理解できる一冊です。アルフレッド・アドラーは20世紀初頭に活躍した心理学者であり、彼の理論は現代の心理学に深い影響を与えています。彼のアプローチは個々の人間の行動や思考をその人の価値観や目的に基づいて理解しようとするものです。アドラーは個別的な目的という概念を中心に人間の心理的な動機づけを説明しました。彼によれば、人は自分の生活を目標に向けて進め、その過程で生じる問題や困難を解決しようとします。例えば仕事でのストレスや人間関係での課題に直面した時、アドラー心理学の視点からはその問題がどのように個々の目的や価値観に関連しているのかを掘り下げることが重要です。人は生活の中で自分の意思を通し目標を達成するために様々な選択をします。アドラーはその選択がどのようにして個人の成長や心理的な調和に寄与するかを理解することを提唱しました。さらにアドラー心理学は人間関係においても重要な役割を果たします。彼の理論によれば、人は他者との関係を通じて自己を確立し成長していきます。自己啓発やリーダーシップ、そしてコミュニケーション能力の向上においてもアドラー心理学の原則は非常に有効です。他者との対話や協力を通じて個人は自己を超えた新たな理解や視点を得ることができます。アドラー心理学はその実践的なアプローチと理論的な深さによって幅広い分野で活用されています。教育現場やビジネス環境、さらには個人の心の健康を支えるカウンセリングにおいてもその価値は高く評価されています。日常生活での問題解決や成長に向けてアドラー心理学の理論を学び実践することは多くの人にとって非常に有益な経験となるでしょう。物語の主人公は28歳のゆかり。彼女は念願のエリアマネジャーに抜擢されましたが、仕事ではうまくいかず悩んでいます。そんな彼女の前にある日突然現れたのが心理学者アドラーの幽霊です。アドラー先生は彼女に様々なアドバイスやヒントを授け成長の手助けをしてくれます。この書籍は漫画と解説のサンドイッチ形式で構成されており、ストーリーを楽しみながら読者はアドラー心理学の理論を学ぶことができます。ゆかりがライバル視する動機や年上の部下との交流を通じて自己成長していく姿が描かれています。アドラーの理論は見方を変えることで生きやすさを増すことを教えてくれます。感情やライフスタイルの形成、そして人間関係と感情の取り扱いについても深く掘り下げられています。勇気づけの重要性や共通感覚への移行のプロセスも具体的なエピソードを通じて分かりやすく解説されています。著者の岩井俊則氏はアドラー心理学をもとにしたカウンセリングや研修を行っている実績豊富な方です。彼の豊富な知識と経験が本書の内容をより深く理解する手助けとなっています。この書籍は心理学に興味がある方や自己成長を目指す方にとって非常に価値のある一冊です。漫画という親しみやすい形式を通じて理論を理解しやすくしている点も大きな魅力です。ぜひ一度手に取ってみてください。アドラー心理学、その深い理解と適用は日常生活において非常に役立ちます。この学問の根底にあるのは個々の行動や感情はその人の価値観や信念に基づいて形成されるという考えです。人は自分の生き方や意思決定に対してある種の目的や目標を持っています。アドラーはその個別的な目的という概念を重要視し、人間の行動や人間関係の背景にある心理的な動機づけを理解する手助けをしてくれます。例えば仕事でのストレスや人間関係での課題に直面した時、アドラー心理学の視点からはその問題がどのように個々の目的や価値観に関連しているのかを探ることができます。そしてそれを通じて新たな見方やアプローチを見つけることが可能です。自分や他人の行動や選択に対してより深い理解を持つことでコミュニケーションやリーダーシップ、さらには個人の成長にも大きな影響を与えることができるのです。またアドラー心理学は
生活のスタイルという概念を重んじています。これは個々の人が自分の生活をどのように構築し、どのような価値を重視しているかということを指します。例えば時間の使い方や人間関係の築き方、自己実現のための努力など、生活の中でどのようにして目標に向かって進んでいくかということが心理学的な観点から考えられます。このようにアドラー心理学は単なる理論だけでなく、実践的なアプローチを通じて日常生活に役立つ洞察力を提供してくれます。そしてその理解を深めるためには、具体的なケーススタディや実際の例を通じて学ぶことが効果的です。本書漫画で優しくわかるアドラー心理学は、そのような理解を深めるための優れた手引き書として機能し、漫画という親しみやすい形式を通じて学びやすさを提供しています。アルフレッド・アドラーの考え方は、自己啓発だけでなく人間関係やリーダーシップ、さらには心の健康に関する広範なテーマにわたって深い洞察を与えてくれます。そのため日常生活においても他者との関わりや自己理解を深める上で非常に有益な学問であると言えます。そして最後に、読書で勉強も大事ですが、美容と健康管理も大切です。なぜなら心と体は密接に関連しており、健康な体でなければ精神的な健康も維持できないからです。日々の生活の中で健康管理は重要な要素です。その一環として適切な運動と栄養管理が不可欠です。そこで今回はライザップ結果にコミットプライベートジムについて紹介したいと思います。ライザップはそのマンツーマントレーニングと個別対応のプログラムで知られています。専属トレーナーによる個別指導が特徴であり、これまでジム通いが続かなかった人にもおすすめです。トレーナーが作成するカスタマイズされたプログラムは、個々の体力や目標に合わせて最適化され、無理なく続けられるダイエット方法を提供します。またライザップでは食生活やメンタルのサポートも言っており、単なるダイエットだけでなく健康管理にも特化したサービスを提供しています。食事制限がなく食べられるダイエットとして、健康的に体重を減らし理想の体型を手に入れることができます。さらにリバウンドしにくい体づくりを目指すことが可能です。顧客満足度を高めるために、ライザップは30日間の無条件全額返金保証を提供しています。これは自信を持って自分の目標に向かって取り組むためのサポートを示しています。完全個室のプライベートな空間で行われるトレーニングは、プライバシーを重視する方にも最適です。テレビ CM 結果にコミットするで話題のライザップは、ダイエットや健康管理に真剣に取り組みたい方々に向けて高品質なパーソナルトレーニングを提供しています。体型だけでなく健康を重視する方にとって理想的な選択肢です。気になった方は概要欄のリンク先から詳しい情報をご覧ください。以上で講義を終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。